ャンネル。じゃあ、こんにちは。なんかすごい資料作ってきましたね。そうなんですよ。8時間ぐらいかけてね。そんなに。はい。3日間ぐらいかけて、はい、すごい資料を作ってきたんですけど、はい、ちょっと予告してあったんですけど、はい、あの去年から、うん、あのやっとここに来て、はい、僕の重い腰が上がって、はい、調べ出したっていう、あの面倒くさいんでなかなか取っかかりにくかったんですけど、はい、今回から、超大型企画、お各球団のスカウト編成の能力チェックイエーイ。選手の能力じゃないってことですか？はい、あの各チームの球団のスカウトと編成は12球団でどこのチームが一番能力高くて、はい、どこのチームがまあ能力が低いのかっていうのを大型企画でやります、はい、だからちょっとあのまたね、あの味方によったら喧嘩を打っていくスタイルかもわからないですけど、でもこれはね、はい、僕の主観で言うわけじゃないんですよ、はい、事実に基づいて喋るだけだから、はい、これはもう誰にも否定されないことだと思うんですよ。だ仕方ないんですよ。出てるんですから結果が。調べたら。あ、そうか。ちゃんと資料を作ったってことはちゃんとデータをまとめてるってことですよね。そうです。僕はだから事実に基づいて評価するだけなんで主観で喋るわけじゃないんですよ。え、佐藤さんがあこの選手いい選手だったな、あこの人全然活躍しなかったなとかではないんですか？なくて、もうあのランク別に、はい、やっぱそう定義がいるじゃないですか。定義いますね。そう、定義は僕が決めました、はい、レベルの、うん、これぐらいは活躍しなきゃっていうのの、はい、あの定義は僕がラインを里崎指数を勝手に決めました、はい、同じルールで12球団を評価してるんで、ああ比べてるってことですね、はあ、だから別に差はないと思うんですよ、うんうんうん、調べる物差しは一緒なん で、はい、でこの物差しがハードルが高いか低いかは、うん、それは人によって変わるんですけど、はい、僕はこれぐらいは求めるっていう、うんうんうん、であの調査方法としては、はい、あのまずは94年からドラフト、はい、なんで94なんですか？あの、まあ、あの95年からにしようと思ったんですよ、はい、それなんでかっていうと、うん、2015年ぐらいから、はい、今年にかけてまでのドラフトの、まあ、4年間か5年間ぐらいの評価って、はい、まだ早いですよね。まあまあまだ育ってる途中っていう選手は、ね、途中もあるんで、はい、そこってまだあのいわばドラフトうまかった、ちょっとヘボかったって、うん、なかなか評価しづらいもあるんで、はい、やっぱり5年以上は年数が欲しいんですよね、はい、評価するにあたって、はい、で、まあ、20年ぐらいのデータが欲しいなと思ったんで、うん、まあ、95年から2015年までの20年間のデータがあって、はい、まあ、余白の5年間があって、はい、まあ、25年分でまあまあいいかなと思って調べようかなと思って、はい、ドラフト見てたらあれと、うん、94年って、はい、俺の高校の時のドラフトじゃんと思って、おー、同級生が初めてドラフトにかかる年ってことですか？そうそうそう、94年が僕、あ、94年が僕が高3の年だったんで、はい、あ、じゃあ、うん、同級生とか喋りやすいし、うん、じゃあ94年からしようってなったのがまあ94年なんですよ、はい、だ本当は95年からしようと思ったんですけど、うんうん、だから94年から、だから2018年までのドラフトです。はい、去年のドラフトは今シーズン戦ってないんで、ね、評価の対象にならないんで、はい、だから94年から2018年までのドラフト選手対象で、はい、ドラフト上位3位までの評価基準は、はい、でそれは何でかっていうと、うん、ドラフトは、うん、欲しい人から取っていくんですよね、うん、だから要は別にマー君が1位じゃなくてもよかったわけですよね、はい、でもマー君が欲しいから1位に行くんですよね、うん、で下位でも活躍した人はいると思うんですけど、はい、でも会っていうのはよくね掘り出し物とか、うん、こんなところで見つけてきてすごいスカウトっていう人もいるんですけど、はい、でも他に取られなかったから取ったんですよね、はい、もし上位で取られても仕方ない、うん、余ってたら取ろうっていう精神ですよね、うんうん、だって他のチームに取りたくない、はい、もう上で取らなきゃ一人取られるっていうのは上位で取ってるわけですよ、はい、でも別に一人取られても困る、でも別に取られてもいいみたいな選手は別にいいわけじゃないですか、はい、だから上位で無理に取る必要ないんですよね、うんうん、でも他に取られるぐらいだったらうちが欲しいから取ってるっていうことは上位の優先順位だから、はい、やっぱ上に取っていく人が活躍しないと編成スカウトとしての評価としては僕はダメやと思うんです。まあそうですね、それは下位の人はラッキーですから、はい、残ってて、あとは現場が苦労して育て上げたっていう節もあるんで、はい、やっぱ上位3人っていうのはパンと活躍できるために
契約金1億円とか、はい、年俸1000何百万とかっていうのをいきなり払って取ってきてるわけですから。そうですね、期待感も込めて払ってるわけですだから1位2位3位がしっかり運ばれてない球団の編成っていうのは僕はヘボいと思うんですよ。おー、見る目がないというか。そう、うんうん、だから僕はこの1位から3位までを厳選して、はい、うん、調べました。あとは高卒ドラフト、はい、大卒社会人ドラフトが分かれてるところあるんですけど、そこは上位2名ずつをメインで、はい、調べましたけど、はい、じゃあ今日どっからやりましょうか。もうこれ1本1球団ずつってことですか。1本1球団ずつですね。そうだって25年分ぐらい調べるんで、確かに1回に2球団は多分無理だと思うんですよ。ロングになっちゃいますね。はい、はい、どっから選ぶかはサイコロで決めます。どうやって決めるんですか、サイコロで。僕はもうどこの球団からでもいいんで、はい、じゃあこのサイコロが、このサイコロのアプリがあるんですけど、はい、この上下に2個振ると、はい、上下に2個振られるんですけど、はい、上のサイコロがリーグだ、奇数はセ・リーグ、はい、偶数はパ・リーグ、で下の数字は6個まであるんで、はい、去年の順位。あー、なるほど。だもし3が出て、はい、4が出れば、はい、セ・リーグの去年の4位のチームやるってことです、はい、でそれで12球団このサイコロで決めていきます。はい、わかりました。じゃあ、もうインチキなしですからね、はい、記念すべき第1回の評価は、はい、どこだ球団だ、でれーじゃん、6の5ってことはパリーグの去年5位、日本ハムですね。日ハムか、はい、はい、じゃあ日本ハムから、はい、ちょっと資料を見ながらちなみにですね、SAB 評価です、はい、S が一番いい、はい、でその次 A で、その次が B で、あとは無印です、はい、で要は B に最低来ないような選手は1、2、3位のドラフトとしてはふさわしくありませんよっていうのが僕の評価です。はい、で何が S か何が A か何が B かっていうのは事前にはお伝えしません。後で教えてくれるんですか。全チーム終わった後に評価基準のその数字を言いますけど、はい、最初に言っちゃうと、はい、自分たち調べれるんで。確かにそうですね。そしたら、はい、見なくてもよくなるんですよ。はい、確かにで、基準教えちゃったら、じゃあもうあと自分で、そうそう、自分の好きなチーム、じゃあ今日ハムやるけど俺阪神ファンやから阪神のやつじゃあ自分で見たら、あ、こうなるんやと思ったら面白くもなんともないじゃないですか、はい、だからなんでその基準なのかは最後に言います。はい、だ一番ダメなのは無印、はい、B にも入ってない、はい、で、数字があって一番下なのは B、はい、BB、はい、A、AA、S、SS が、はい、一番この順番です。ほう、順位付けで言うと結構じゃあ分かれてますね。はい、はい、でそれによっていろいろ複数な数字が入るんですけど、はい、まあ、それはもう終わってからのお年にいて、はい、皆さんでなんでそれが A でこれが B なんだよとか無印なんだよっていうのはまあ盛り上がってください。はい、で想像したら分かるかもしれないですね。そう、うん、分かるかもしれないんでね、はい、どんな基準で選んでるのかと、はい、いうことで、じゃあ日本ハム、はい、94年のドラフトから、はい、いきましょう。まあ、94年はですね、なんて言ってもドラフト1位が仙台育英から金村っていう僕の同級生で、はい、まあ、今阪神のコーチかな、はい、なってるんですけど、まあ、日本ハムのエースになってる選手、はい、これはもう評価、はい、S です。おお、 S、はい、いやいいピッチャーでしたよ、はい、その打ちづらかったしコントロールも良かったんで、なんか爆発的な球速があったわけじゃないんですけど、うん、コントロールもよく長年ね、90だから5年に入団して2010年までだから15年ね、高卒で全うしてますよね。でも評価は S です、はい、S だから上から2番目ですね。すごい、 SS ではないんですね。はい、SS ではないです。でも S です。 S、はい、でも S をドラフト1位で取ったっていうのは評価としては高いですよね。ちゃんと活躍してるってことですね。そうです、そうです、はい、はい、で2位が厚澤さん、はい、国士舘大学から、はい、で3位が桜井さん仙台工業から、はい、厚澤さんと桜井は無印です。へえ、評価としては、はい、だ要はこの94年のドラフトの1位2位3位は評価 S のみ、金村の。あ、なるほど、 S じゃあ1つってことですね。でちなみに厚澤さんのプチ情報で言えば、はい、僕がプロに入って、はい、初めてホームラン打ったのが厚澤さん。へえ、そうなんだ。2軍でね、はい、2軍の試合で、はい、ロッテ浦和球場だったんですけど、はい、厚澤さんのチェンジアップを、はい、左中間スタンドに、これはもうプロ初ホームランです。へえ、でも2軍では主戦のピッチャーだったんですよ、はい、ローテーション入ってコントロールも良かったですし、はい、今はね1軍の投手コーチかな、結構重要なポストついてる。そうなんです、はい、でもそれだって記憶残りますね、はい、でも評価としては無印です。無印、はい、何もつかないと、はい、へえ。で次95年、はい、
95年は1位が中村豊さん、はい、明治大学から、まあ、日本ハム阪神とね、はい、結構UTT プレイヤーとして活躍しましたけど、はい、評価は BB です。 BB、はい、だから下から2つ目ですね、はい、B ではない、はい、BB、 この基準っていうのが何なのか分かんないですね。でも BB っていう、はい、そう、私知らない選手多いんで、はい、でもそうやって言ってくださると、あ、どのぐらい活躍したんだってこう今ぼんやりと考えてます。すごい、はい、でもあのね、はい、BB は評価低いなって思うじゃないですか、はい、結構高いですから、あ、基準の中ではってことは、じゃあ B ってなった時点で、あ、結構活躍したんだって思っちゃっていいってことですか。いや、 B は最低、はい、最低1位で B じゃちょっと寂しいよねみたいな、物足りないですか、はい、1位で BB でもちょっと物足りないですね、うん、みたいな。あ、そうなんだ。でも、BB なかったらダメだねみたいな1位で、あ、そのぐらいの感覚だと思ったけど、そうそうそう、はい、A もうだから B ランクっていうのは、はい、まあ、チームでも光放ったかなみたいな、あ、ちゃんと人の記憶にこう残るような活躍、まあまあまあ頑張ったかなみたいな、はい、ちょっと上から目線で申し訳ないんですけど、はい、A っていうのは球界の中でも、はい、まあ頑張ったかなっていう。おお、なるほどなるほど。で S っていうのは頂点見たねっていう。おお、なるほど。ああ、なるほどな。はい。まあ、基準は、まあ、後日。そうそうそう、はい、そんな感じ。教えてくれるんですよね。はい、わかりました。で、あの2位が新井さん。新井さん。あの、我孫子高校から早稲田大学で、我孫子高校では確か、はい、お父さん監督で甲子園出られてるはずなんですよ。はい、親子だかって言って。はい。あの、今は多分候補がなんかされてるんですけど、はい、あの、2位の新井さん、で、3位の沼津さんは、評価無印です。無印なんだ、はい、だから要はこの95年ドラフトっていうのは若干寂しい評価ですね、はい、中村さんの BB がないんで、はい、ちょっとあのだから2年連続2位3位が、はい、まあ、うまく回ってないですね。で次、はい、96年1位矢野、はい、で2位が今井さん、はい、で3位に小笠原さんがいます。おお、本当だ。だよく3位残ってたねっていう。そうですね、逆に言うと他のチームがここでもし他の球団で1位2位が全然大したことしかいなくて、はい、小笠原さん行けなかったのはもう失敗ですよね、うん、そうです。まあ、今となっては、はい、ね、そうですね。だから矢野今井さんは無印です、はい、で小笠原さんが 3SS です。 3SS なんかすごそうだなその3って何みたいな。それはまたね、最後に 3SS です。だからもう最上位にいますよね。そうですよね、はい、SS が一番上のなんかプラス3までついちゃってる。そうそうそう、はい、3SS 3SS ガッツさん、おー、これはすごいな、はい、はい、だからまあ、 あのちなみに矢野のプチ情報でいうと、はい、矢野はね、帝京第五出身なんですよ。帝京五高校、愛媛のね、はい、だからあのプロに入れなかったら、うん、帝京大学に来るって言って、へー、で僕その時帝京大学だったんで、はい、でそうなん、すごいやんって言って1位で指名されて、はい、何やここでいいやんっていうあの大学生活だ。へー、今井さんのプチ情報からすると、はい、あの今井さんのスライダーがカーブを、はい、あの鎌ヶ谷の鎌ヶ谷球場2軍の施設の、はい、うん、宇宙館の、うん、ネットを越えて駐車場にダイレクトでノーパンで打った場外ホームランを打ったんです。すごい記憶があります。へー、2軍で対戦してた。そうそうそう、だからここら辺の選手っていうのは僕は2軍にいた時と被るんで、はい、よく対戦していたと思います、ね、そうなんです、ね、でもガッツさん 3SS です。 3SS すごい、ね、こうやって紹介していったら、はい、高いでしょ、1球団。そうですねすごい、10年以上これってあれかな、評価されるのかな。苦労かけた割に俺はやっててめっちゃ面白かったし勉強になったんですけど、はい、世間は、あ、でも私も選手はこういう方いたんだと思うんで面白いですけどね。ちょっとあの早く行かなきゃいけないですね。テンポよくですか、はい、で97年、はい、1位清水さん、はい、2位小田、3位原田、はい、で清水さんは近代のアマ五冠したんですよね。へー、全部勝ったんですよ、はい、もうそれぐらい、まあ、新岡がね、あの後輩で3年生でいたんで、はい、めちゃくちゃ強かった時ですけど、はい、まあ、清水さんが BBBB、はい、で小田は無印、おで原田は徳島県の聖光学園という僕と同級生なんですけど、はい、まあ、社会人から入ったんですけど、うん、まあ、B ですね、自動車、はい、BB、はい、まあ、若干寂しい感じですね。まあ、でもまあ B が2人っていう感じですね。そうですね。じゃ次98年、はい、98年は僕と同じドラフトです。お大学卒業して98年ドラフトです、ね、はい、僕98年ドラフトです、はい、で98年が1位実松、お無印、はい、2位立山さん、今あのジャパンのコーチが、はい、わかります、が S、 お、 S 来た、はい、
で3位が立石さん、はい、B、B、はい、まあまあぼちぼちですね。まあ、実松もね、うん、頑張ってはいましたけど、はい、僕の評価だと無印になっちゃうんですよ。まあでも3人の中で2人ランクがついてますからね。そうですね、はい、でも今のところ3人ともランクついてるとしないですね。ないですね。ないですね。でもこれがついていかないとやっぱりドラフトとしてやっぱ、うん、しかも1位がここまで金村の S1 つなんで、はい、1位の成功率が薄いんですよ。うーん、そうですね、うん、これってどうなんやっていうね。うん、で次99年1位正田、はい、B プラス、あ、B プラス、はい、2位、お、田中健介、田中健介 SS SS 来たー。で3位吉崎さん、まあ、あっち向いてほい東方のね、はい、吉崎さん B、 B、 あ、3人ともランクついた。そうですね、あ、つきました、この年いいじゃないですか。まあ、そうなんですけど B1 個って、まあ、って感じなんですよ僕は、はい、でもまあ球団には結果残してるってことですからね。うん、B1 個じゃちょっと物足りないと、ほうほう、上位3、うん、だから上位ドラフト3位までで、はい、B1 個は正直、うん、って感じです。へえ、いやもうその B の基準教えてほしいどのぐらいなのっていう。で次、はい、2000年、来た1位伊庭、伊庭さん、はい、同級生です僕、はい、BB、 BB、 2位木本、龍谷大学から、はい、龍谷大 A、 お、 A 来た。で3位加藤、はい、これ僕同級生、徳島省、あ、無印、そうなんですか、無印、はい、だから大卒社会人ですね、はい、だから BBA 無印です。 BB と A 無印、はい、はい、で2001年、はい、江尻自由枠で、おお、 BB、 あ、江尻慎太郎さんか、はい、はい、で山口佐藤と無印です、はい、で若干寂しいですね。そうですね、ん、これなんだ自由枠っていう、自由枠っていうのは、まあ、逆指名と一緒で、まあ、逆指名制度っていうのが93年から始まって、はい、あの大卒社会人はチームと選手側が相思相愛だと、はい、行く球団選べたんですよね、うんうん、もし3球団から来てほしいって言えば選手側から自分で行きたいとこ決めれたんですよ、はい、まあ、1球団しかなかったらそうですね、うんうん、だからなんか球団が来てほしいって言っても選手が嫌だって言ったらいけないし、いけない、選手が行きたいって言っても球団がいらないって言ったらいけないんですよ、うんうん、で高卒はくじ引きですね、はい、でその自由枠の時はその自由枠を使うと高校生のあの1巡目が使えないとか、はい、あの自由枠を2つ使うと2巡目3巡目が使えないとか、あ、それ決まり方、はい、で自由枠を使わなかったら高校生のとかドラフト1位がいけるとかっていう、なんか複雑なルールがあったんですけど、はい、じゃあ江尻さんは相思相愛で自由枠で入ったってことですね。そうです、はい、で次じゃあ2002年、はい、1位が尾崎、2位鎌倉、あ、2位がなくて、で3位鎌倉、4位武田なんですけど、上位から尾崎、鎌倉、武田、久志、はい、でここは尾崎、鎌倉、無印の武田、久志は SS ですね。おお、 SS、 徳島県出身、ね、僕の後輩ですね。おお、まあ、もうすごかったです。中継ぎでもすごかったです。西武でも小柄は小さいんですけど、はい、コントロールとキレが良かったんで、うん、コントロール良すぎる分狙いやすかったんですけど、はい、持ってる球が一級品で、ミスはだから力と力の勝負でミスは許されないですね、はい、まあ、このね、印象はに日本ハムが強かった時 の、はい、あの後ろを支えた人ですね。うん、ね、はい、うん、で2003年、はい、糸井、1SS、 あ、それ SS だけど1なんだ、あ、 1SS、 あ、小笠原さんよりちょっとなんか足りないんですかね、うん、で2位砂が無印、はい、で3位押本が BB です。うーん、押本も中継ぎでね、あとヤクルト行ったりしながら、はい、まあ頑張りましたよね、はい、まあ、糸井はね、もうもうもう最初ピッチャーで入ったんですけどね、野手に転向して、あ、ピッチャーだったんですか、はい、あ、この間もなんかそれ聞いた気がするな。で糸井のプチ話のちょっと面白い話で言うと、はい、あのこれ、まあ、聞いた話なんですけど、京、はい、セラドームでセンター守ってて、はい、マジーって打ったらしいです相手が、で、あの外野のフェンスで上に、はい、なんかレストランみたいな空洞があって、もうそこからホームランなんですよね、はい、でその上にもう一つ広告のラバーがあって、あの観客席なんですけど、はい、要はそのもう上のバーのところはもうホームランなんですよね、はい、でそこに当たって跳ね返ってきたやつをノーバウンドのクッション取って大遠投セカンド投げたらしいんですよ。へー、で、はい、あのホームランってやってるから、はい、チームが、いやフェンス当たってる、入ってない入ってないってめっちゃ抗議したっていうね、いやもうそこホームランですよっていうそうなんですね。すごいプチ情報ですね。はい、まあ、分からなくもないって言うね、知らなかったら、はい、そうですね。で2004年、とうとう来ます、ダルビッシュ、おー、 2SS、 あ、2、 2なん
2SS の、はい、で橋本が無印の、はい、マイケル中山が S 中村がマイケル中村が S です S あすごい S が2人もいる。だから武田マイケルの後ろはすごかったっす、はい、ほんと。うーん、あ武田久志投手の後ってことですね、はい、マイケル守護神だったん で、はい、でジャイアンツに移籍しましたけど、うん、ほんとすごかったっす。もう変化球だけ持ってたんですよ、変化球投げるから。でそれで打ててたんですけど、変化球バッて投げるから、はい、変化球投げてこなくなって、はい、読みづらくなったっていう。カットばっかり投げるようになっていて、もうカーブとかスライダー早く投げろよみたいな、そればっかり打ってて。すごいいいです、思い出話が。そうですで次、この年すごいな。からで2005年、はい、で2005年から高校、大学、社会人が分かれるんですよ、はい、あのドラフトが。本当だ。で高校は、陽、木下、はい、で大学、社会人が八木、川島慶三、今はね、ソフトバンクにいる、はい、だから要は SS で木下無印、はい、で八木は A プラスで川島が BB っていう。あ結構ランクついてますね。もう結構いいドラフトしたんですね。いい年ですね。八木、まあ、はね新人王も取りましたし、はい、あの出だし進化もあってね、いいピッチャーでしたよ。はい、で2006年、はい、高校1位、吉川投手だ。で2位が上村、吉川 SS、はい、で大学社会人が宮本糸数、はい、ここは両者無印。無印吉川はね、うん、クイックがめちゃくちゃ速いんですよ、はい、本当にランナーいない時の方が打ちやすかったんですね。タイミング合わせやすかったんで、はい、ランナーいる時は本当にタイミング合わせづらかったですね。クイックも速かったし、うん、あの1回 MVP 取った時とかもすごかったですよね。うん、1位で SS つくのはいいですね。あこれもう要だからもう6 5年6年の2年連続の陽吉川で SS は今度もダウト、ね、うん、すごいですね、うん、で2007年、おおまた来た中田翔、はい、2SS、 おお、で津田無印、はい、で大学社会人がただの無印の宮西 SS っていう。おだからここ1年で2人 SS いるのはドラフトとしてはもう上等ですよね。ここ数年めちゃくちゃいい流れじゃないですか。そうです。だからね、はい、この567の SS がいるから、はい、そこら近辺が強くなるんですよ。あ、そっから何年後かにすごいドーンって、チームが強くなっていくんですよ、はい、この SS がどれだけいるかとどれだけ集まってるかによって、うん、チームが強いかどうかが、まあ、一つの目安として出てくるんですよ。あります、ね、絶対ではないんですけどね、はい、でこういうの見てると本当に面白いんですよ。面白いですね。で2008年が、はい、大野が 1S、うん、はい、で、榊原が A プラス、はい、で矢抜きが B っていう、これもまあまあいいですね。3位ぐらいで B だと僕はいいと思うんですよ、はい、1位で B は悲しいんですけど、はい、3位で B に入ってくるっていうのは、うん、まあ、僕はチームとしてはいいかなと思うんですけど、はい、でここだって 1,2,3,4 で前に比べたら 5,6 7年連続 SS いるんですよ。すごい。これはもうドラフト戦略、おスカウト、スカウトいいですよね、うん、だからあの前半の S があんまりいなかったじゃないですか、はい、1位に、うん、B だからやっぱり弱かったんですよね。だそっから今この年代になってこうなってそうだから2000年過ぎたあたりからこの SS を毎年引けるようになってきて、はい、それがまあ、 あの評価としてはこれ選手の評価じゃないんで、はい、スカウトの評価だけなんで、うん、この S とか A とかで選手の能力を測るわけじゃないっていうことも覚えておいてほしいですね。はい、スカウトにどれだけ見る目があったかそうだけの指数っていうだけなんで、はい、選手の能力を測るわけじゃないっていう、はい、だからこのSS が名だたってしかも球界屈指じゃないですか、はい、しかも 1SS2SS ので2SS1S がいるわけです、はい、それは強くなるんですよねピッチャーキャッチャー野手も含めて、はい、こういったところがチームを強くするドラフト成功してますよね。うん、日本ハムはだからやっぱりあの2005年以降ぐらいからやっぱ強くなってきたっていうのはそこやと思うんですよ。そうですね、ここのドラフトがあってダルビッシュがね2004年に入って6年ぐらいだと、まあ、3年目とかじゃないですか、うん、ここが来る時だし、はい、で武田久志は社会人からだし、はい、で伊藤井は大学じゃないですか、うん、で陽が高卒の吉川も高卒中田とか、はい、ここは若い世代が活躍したことによって長く続くんですよね、うん、強さが、はい、なるほど、面白いでしょ。面白いですね。で2009年、はい、中村大塚加藤ってこう全員無印です、はい、ここに来てここまで良かったのに、もうその下の増井投手とかはね、はい、あれですけど5位にいる。そうなんですよ。でも上位3つとしては見るんちょっと目がって、うん、なるほど。で、10年が斉藤優ちゃん来た無印。あ、無印なのか。で西川 SS ですね。 SS 今センターおで乾が無印、はい、で2011年、はい、菅野をドラフト1位したんですけど、はい、拒否そうだ
入団拒否。そうだった。でもくじ引きで取れてるんで、はい、入ってたら、はい、もう間違いなく SS なんですよ。でしたね、はい、選択としては良かったんですけど、はい、入ってくれなかったんですよね。そうですね。で2位松本が B、はい、で石川無印だ。ここは菅野が入ってくれなかったことによっての、まあ、マイナス面が大きかったですね。なかなか、はい。で12年、はい、大谷、お SS、 SS 森本無印の鍵谷 BB、 BB なんだ。だから3位ぐらいで BB っていいんですよ。はい、そうですね、はい、いいドラフトできてるってことですね。で13年、はい、渡辺 B、 浦野無印の岡美、岡選手でも B と、はいはい、で、14年有原 SS か S プラス、え S プラス SS じゃないんだ。 SS じゃないです、 S プラスです。プラスがついたんですね、はい、で清水無印の浅野無印、はい、で15年が上原加藤井口全員無印、うーん、で16年、はい、堀 B、はい、石井 B の宝無印、はい、で17年清宮西村田中無印、18年の吉田野村生田部が無印、はい、でもまあ14年ぐらいからどっていうのは、うん、まだ1,2,3,4、まあ、5年目とかなんで、はい、まあまだこっからのねとこもあるん で、 で、ね、この14まあ、15年ぐらいからドラフトっていうのは、はい、なかなか評価しづらいっていう、はい、なかなか SS は出てきにくいです、ね、SS、まあ、出てくる人もいますけど、はい、まあ、なかなか難しい、まあ、今後に期待、はい、だここら辺の評価だから2015年以降 の、 あの4ドラフトっていうのは、はい、まあ、これからの期待のドラフトなんで、はい、まあ、あの正直評価の対象外ではありますね、はい、まあ、活躍した人たちはプラスですけどね、はい、いやなんか有原投手が SS じゃないっていうのがちょっと不思議で、いや S プラスですね。だって最多勝も取ってるし、新人王も取ってるし、はい、それなのにみたいな。エースプラスです。エースプラスなんだ。基準が分かんないよ。ということで、はい、日本ハム、はい、ちょっとまとめますか。まとめますね。はい、ちょっと全部でだから16の19、19、26、35、76、76の1人拒否。はい。だから76人で、まあ、11SS なんですよ。あ、でも意外といいんですかこれは。まあ他のチームとの、そうですね、どのぐらいかっていうのを、そうそう、どのぐらいかを見ていかないと、はい、これだけではいいか悪いか分かんないんですけど、はい、でもまあやっぱり強い時期っていうのはハムが、はい、だから2005年からの時とかはやっぱいますね、やっぱ SS ギュッて固まってますもんね。ギュッて固まってやっぱいるんですよね、うん、でそこの選手たちが若いんで、はい、うん、あのその後も引っ張ってきてる。だって今もまだねいる選手がほとんどなんで、はい、でそれとともに下位の選手でも SS とかいるはずなんで、はい、いますね。上位で SS がいると下位になった時に2倍になるじゃないですか、はい、それが強くなるんで上位には必ずいなきゃいけないんですよね、はい、で逆に言うと最近のちょっと低迷具合、ちょっと最近なかなか上位来ないなっていうのは、まあ、大谷が抜けてからの続いての上位のがあんまりいなかったっていう、まだ若いとはいえね、でも大学とか社会人で即戦力って言って取ってる選手はいると思うんで、はい、そこら辺の出没が薄いっていうところが若干最近のちょっと伸び悩みなのかなと。そうですね、また今年のでもルーキーの川野選手とかが一気に SS とかに上がってくる可能性もあるし、ね、可能性もあるですね、はい、でしかもこの94年当初もやっぱり薄いですね、うん、その上位のなかなかいなかったですね。やっぱ B が多くて、はい、A もそんなにいないじゃないですか、うん、だからそういったところが、うん、まああのたまにの A クラスはあるんですけど、はい、まあ、全体的に厳しかったところなのかなっていう評価ですね、うん、いやでもこうやって見てるとやっぱチームを強くするには編成スカウトって大事だなと思いますね。いやめちゃくちゃ大事だと思いますよ。だからあの宮本慎也さんの時に、はい、いや編成もスカウトも問題あるやろって強めに言いましたけど、はい、そういうのをちょっと調べていこうっていう、まあ、第1回かなり長くなりましたけど、はい、まあ、日本ハム、はい、まあ、他の球団ここからね11球団ありますけど、はい、他の球団見ながらあのちょっと対比していきたいと思います。はい。